皆さんは、近年の中国海軍の海洋進出が目覚ましく、日本を取り巻く安全環境の厳しさが増していることをご存知でしょうか。今回は、海上自衛隊がアメリカ海軍と合同で行った対潜特別訓練について、詳しく見てみましょう。海自潜水艦が、敵役として選出されていますが、見つけるのも至難の業でしょう。海上自衛隊の国産哨戒機の P1 だけど、簡単に見つかるかな？この国産 P1 を海外輸出を目指していましたが、輸出契約は、できたのでしょうか。世界最大の航空宇宙機器開発製造会社であるボーイング社が、次は潜水艦も手掛けているらしい。海上自衛隊は、2021年6月22日から6月24日までの3日間で、アメリカ海軍と一緒に、紀伊半島沖において、対潜特別訓練が行われ、最近では、2020年11月に、四国南方海空域、2021年3月に、種子島東方に続いて行われました。合同特別訓練を通じて、戦術の技量、日米の部隊間において、相互の連携向上を目的として行われました。この対潜特別訓練は、1957年から継続して実施されており、1950年から行われている掃海特別訓練に次いで歴史のある合同訓練となります。この特別訓練では、海上自衛隊から潜水艦が1隻、B1 哨戒機が3機、アメリカ海軍からは B8A 哨戒機が4機参加したようです。潜水艦については、詳しい情報は、分かっていません。公開された画像では、海上自衛隊の P1 哨戒機は、第3航空部隊所属の5504で、アメリカ海軍の P8A 哨戒機は、第10哨戒飛行隊 VP10 に所属するレッドランサーズの168,859が参加したと考えられ、海上自衛隊の P1、アメリカ海軍の P8 ともに、対潜哨戒機と呼ばれていますが、対潜兵装、水中の潜水艦を攻撃できる兵器も実装できる機体であるため、探知、追尾から攻撃までの、一連の戦術的な流れをシミュレーションしたと思われます。そこで、この参加機種から判断すると、海上自衛隊の潜水艦を、敵役の艦艇とみなし、上空から海上自衛隊の潜水艦の P1 対潜哨戒機とアメリカ海軍の P8 対潜哨戒機の連携で探知能力、攻撃能力の強化を図ったと考えられます。このような共同演習は自由で開かれたインド太平洋の一環で日米を含む欧州諸国も加え多国間において繰り返し行われています。A 空母打撃群との共同訓練、A 空母クイーンエリザベスとの共同訓練、他にも、オーストラリアやインド、オランダ、韓国などとの訓練も行われています。2021年には、過去最大規模となるおよそ4700人が参加し、鹿児島県の奄美大島において、島嶼防衛を想定した、日米の共同防空戦闘訓練、オリエントシールド21、を行いました。また、陸自と米海兵隊による最大規模の実動演習、レゾリュートドラゴン21を南西諸島で、さらに、海おのずと、米海軍の潜水艦による共同訓練を南シナ海で初めて実施しており、今後も、このような多国間での共同訓練は増加するでしょう。海上自衛隊の P1 哨戒機は、防衛省と川崎重工業が共同で開発し、川崎重工業が製造し、海上自衛隊が運用しており、アメリカロッキード・マーチン社製の P3C を代替する機体として2013年から配備されています。P3
P1 哨戒機の国内開発は、日本航空業界長年の希望で、機体は、川崎重工業、エンジンは、IHI による国産で、開発、製造には、三菱重工業や富士重工などが参加しており、2013年に、量産初号機の納入式が行われ、厚木基地に着陸しています。2008年から2014年までは、年間数機の調達数ですが、近年の日本を取り巻く安全環境の厳しさが増していることにより、2015年度には20機が調達されており、本格的に量産体制へ入りました。ちなみに、1機あたり20億円と高額な P1 哨戒機ですが、厚木航空基地、第3航空隊、および第51航空隊、鹿屋航空基地の第1航空隊に、合計で42機が調達されています。武器輸出規制が緩和されたことで、日本のように P3 を導入している国々へ日本と、同じように P3 の後継として P1 を、来外の販売を目的として、海外の航空ショーなどに出展するなどの活動が行われています。海外の販売先としては、広い領海を有しているイギリスやニュージーランド、ノルウェー、カナダなどが挙げられていましたが、カナダは CP40 の後継機を、その他の国々はアメリカ海軍と同様に P8 の導入を決定しました。このように P3 の後継機としての需要を目指していましたが、国産4機のエンジンのアフターサービスなどの問題も、アリ P8 との競合で敗れており、これまで海外輸出には至っていません。国産の P1 哨戒機は、乗員11名、全長 38.0m、全幅、翼幅、35.4m、全高 12.1m 基本離陸重量は、79.7 トンで、4機のターボファンエンジンを搭載しています。性能として、最大速度538キロ、巡航速度450キロ、航行距離8000キロメートル。兵装としては、機室下部の弾薬庫に、対潜爆弾と魚雷を格納しており、主翼下のハードポイントには、最大8発まで、対艦誘導弾を装備できます。一方、P8 は、アメリカのボーイング社が開発した哨戒機で、ボーイング737を改造した機体である。開発国のアメリカとイギリス、オーストラリア、インドで運用されています。2013年から運用が開始され、100機が生産され、アメリカ海軍では108機の配備を予定しており現在も生産中である。P8 は乗員9名。全長 39.5m、全幅 37.6m、全高 12.83m、基本離陸重量は 85.8 トンで、2機のターボファンエンジンを搭載しており、巡航速度810km/h、航行距離は 8300km である。ターボファンエンジンが4機ついている P1 より2機ついている P8 の方が若干大きいが、仕様には大差はないと見られる。P8 は、先に述べた他に、ノルウェー、ニュージーランド、韓国、ドイツも配備を予定しています。アメリカ海軍やオーストラリア海軍が導入しているのが、P8 の中でも、A 型と言われている P8A であるが、対潜哨戒時に、海面上、低高度での敵の状況を偵察する際、無人航空機に任せるために、MAD、磁気探知機を搭載していない。MAD、磁気探知機を搭載していない点については、P8 の製造元である、ロッキード・マーチン社は、磁気探知装置がなかったとしても、その部位の性能向上により、機体から水上に投下して、音波によって、敵潜水艦を探知できるとしています。MAD については、オプションとして、
機体の後部に後付けする対応にも応じて対処する柔軟性を持たせており、後にインド海軍が導入した P-8 の相型に磁気探知装置を要求していたので後付けで搭載されました。さらにインド海軍向けには後方探知用のマルチモードレーダーも搭載されていますが、シンプルにするため搭載されている電子機器類は1世代前のものを使用し、敵味方識別装置や統合戦術情報伝達システムはインド製を使用しています。アメリカやオーストラリアの P-8A 型は監視網の強化を図るためにノースロップ・グラマン社製の大型無人航空機 RQ-4 をアメリカ海軍向け洋上監視型の仕様とした MQ-4C トライトンとのセット運用が基本となっています。有人哨戒機と比較して強大な連続飛行能力を発揮する大型の無人航空機である MQ-4C トライトンが探知した目標に対して P-8A 型が駆けつけ対処するという運用を行って、総合的な哨戒能力の向上を目的としている。任務の関係上、MQ-4C トライトンは、ベースとなった RQ-4 より、海面に近い低い、高度で飛行することもあるため、塩害のための防錆対策、氷結や落雷に対しても、機体の強化を行っている。また、電子機器等も、洋上監視に適したものを搭載しています。MQ-4C は、P-8 とセットでの運用が、基本となっていることから、P-8 を配備している国々への販売を想定していますが、P-8 の単体の価格が高額ということもあり導入しない国がある。アメリカでは、P-8 の統合訓練センターがある、ジャクソンビル海軍航空基地の無人哨戒機の運用を行う専門部隊が担当し、2021年から青森県にある米軍三沢基地に配備されることが決定しています。さらに、アメリカ海軍が採用に向けた動きをしているのが、無人潜水艦で、ボーイング社が開発中のエコボイジャーである。航空機製造を主としているボーイング社が、潜水艦を手掛けるのも、意外な話ですね。エコボイジャーは、外洋で無人で運用できる特徴があり、出航したら、12,000km もの距離を航行し、およそ3,000m の深さまで潜航でき、数ヶ月間もの任務が可能です。ボーイング社は、アメリカに本社がある世界最大の航空宇宙機器開発製造会社で、現在、アメリカで唯一の大型旅客機メーカーである。また、旅客機のみにとどまらず、軍用機、ミサイル、宇宙機器等の研究開発も行っています。さらに、ジェット旅客機のボーイング737を開発し、航空輸送のジェット化を大きく進めました。軍用部門では、アメリカ空軍が運用している F-22 ステルス戦闘機を、ロッキード・マーティン社と共同開発、共同生産を行っており、無人機の開発にも力を入れています。近年の中国海軍の海洋進出に対し、海上自衛隊の潜水艦の能力、戦力向上を目指しています。潜水艦という密閉された空間で、長時間の潜航に対し、無人化の時代も、すぐそこまで来ています。